多分一回も今日面白くないですよ。笑いない。笑いない。今日笑いなしなんで。ただ勝ちに行くだけだから。僕らの本来の姿が見れるかもしれないですね。ただ勝てって言われたら、それはもういつもの動きをするだけだから。そう。本来の自分たち本来の。うん。すごい今日はそういう意味ではリラックスしてます。うん、多分使える絵とか全然ないと思いますよ。うん。喋、うん、んないし。そうですね。何かを引いたとしても別にそれに対してリアクションするわけじゃないし、まあリアクション唯一するとしたら、その設定差があるところを引けた瞬間だけかな。確定画面でちょっとこう、そうですね、あんまり周りに見せたくないから飛ばすとかもありますよ。うん、そうですね。視聴者の皆さんにとか、まあ本来その YouTube であればそのホールの宣伝のためにそのちょっと大げさに ね、なんかこうレインボートロフィー出ましたとか、こう、うわどうですかみたいにやるけど、今日多分キャンセルしちゃう。これ収録中普段アイスコーヒー飲まないですけど、プラベの時は飲みますもん。あ、プラベってプライベートカード。プラベやめてよ。プラベはずるいわ。プラベとかあとなんかごちゃごちゃになってる。プラベってなんだ。レッツガチ友。どうも諸角源三郎です。どうもひわです。さあ始まりました、ガチ友でございますけれども、はい、この番組今日が一発目でございます。で、これまでですね、まあこのチャンネルの中でパチ友というレッツパチ友という番組をやらせていただいておったんですけども、うん、このガチ友はコンセプトがガラリと変わりまして、まあ、パチ友のはどっちかというとパチンコベスロー、まあ、楽しくやりましょうねみたいな、中がね並び打ちで、そうです、そうです、まあ和気あいあいな感じで、うん、やっておりましたけど、このガチ友はもうタイトル通り完全にガチです。なるほど。ガチで立ち回っていただくという、だまあよくこのキャスティングお見事です。いや本当についに ね我々の本来の姿を、まあ、見せる時が来たなという感じがしますけどね。そうですね、まあ、待ち望んでたというか、まあ、本来は隠しておきたかったところではある、ね、そうですね、まあ、その動画の需要っていうのがどんどんバラエティーに寄ってしまって、そうなんですよ。で、まあ、我々もそのバラエティーの、ね、流れに沿ってどんどん色を変えていったんですけど、じゃあ今ガチでやれないかって言われると、本来ガチなわけですから我々、牙はまだ抜けちゃおらんというところを見せてやりますよ。でやっぱもうあのオープニングのこの雰囲気を見ていただいたら分かるように、ヘラヘラしません基本。あの今日歯茎一切見せない。見せないです。多分僕らの笑顔が見れるのはプラスになったその時だけ。そうね、うん、結果がやっぱ止まらないと笑えないですから。まあ六角の画面が出た時にちょっとニヤリとするかなぐらい。そうですね、まあだから動画といえば、じゃあフリーズ引きました、うん、なんかレアフラグ引きました、それでよっしゃーはっはっはみたいなのを皆さん期待してるかもしれないですけど、すいません今日はそういうのないです。申し訳ない、なんならもうあらゆるものは飛ばしていきます。完全に我々は今日はもう高設定を積もりに来てますから、はい、だからそういう中で、今日100名近い方々が抽選参加されまして、ひょうさん何番でしたか。59番どこ行きましょうか、はい、まあ、6.5 もしくはこのスバとか、ちょっと短波が早いというか。ああ、なるほど、短波しやすいやつに行こうかな。さすがだな、やっぱりあれですね、その59番という番号で全然ひるんでないですね。うん、まあ、本来ちょっとこれであやっちゃいましたとかっていうね、取れないとかなんだ、うんうん、わやっぱもうちゃんとプランがあるんですね。もちろんいい番号だったらここ、真ん中ぐらいだったらここ、悪いとここ、うん、そのプランで行くと、まあ、このスバとかも悪くない、まあ、それぐらいですかね、はい、これでは。わかりました。はい、僕19番でした。わりかし前の方なんですけど、そのスマスローから始まる、いわゆるなんかこうメインストリートみたいなのがあるんですよ、はいはい、スマスローあと 6.5 っていうような流れのところがあるので、うん、まあそこのコーナーに行って、まあ、最新台の北斗が取れれば一番いいですけど、うん、無理であれば、まあ、僕も割とカンパの早い、そしてカンパに自信がある、うん、そういう機種に行こうかなと思ってます。そういう機種ないだろうと思ってるでしょ、今まで隠してただけですよ。そうね、うん、とりあえず入ってみて。そう全部が全部僕が今までの動画で手の内明かしてたと思ったら大間違いですからね。今日はだからまあ今までと違う感じになるんで、もしかしたら視聴者の人たちにはつまんないっていうふうにね。そうですね、求められてるものとはちょっと違うかもしれないですけど、これから始まるのが僕らの本来の姿。そうですね、だからこのガチ友という番組はこういうコンセプトでやっていきますよっていうのを今日一発目、我々結果を出すことによって皆さんに示していきたいと思います。では例のポーズで締めましょうか、はい、では実践いきたいと思います。レッツガチ友。
地形久しぶりだな。でもホール内自由にどうぞ動いてくださいで、こうぜって掴んで勝ってくださいっていうのは、いやー必要だろう。映像としてやるのは本当にもう記憶にないですね。まあプラベではいつでもやってることなので、そこに対しての違和感は全然ないですけど、いつもの動きを見せることがエンターテインメントとして成り立つかどうかがすごい不安ですね。本当にあのサイボーグのような感情でプラベではやってるんで、何が出ても動じない、驚かない、喜ばない、最後の特殊景品だけが僕を笑顔にしてくれる。だから一応氷さんといろいろこう今日は情報を共有しながらやる予定なので、まあその答えというか我々の見解はしっかり皆さんにお伝えできるように頑張ります。だそこはもう余すことなく、で今後のこの収録の時に出演者の方であり遊びに来てくれた方々でありが、それをヒントに立ち回れるように。だからゴールはそこかな、うん、その傾向をまずは今日はしっかり見て、でまあもちろん我々が結果を出すっていうのが、まあ、ベストでありますけど、まあ、一番はもう次につなげることかな。期待値しっかり稼いでおきましょう。だそういう未来への期待値も込みで今日だけではなく。お願いします。おはようございます。よろしくお願いします。さあ、入店です。行きましょう。おはようございます。北斗は全盛りっすね。じゃあ、鏡行くか。鏡行こうか。鏡のど真ん中行こう。おはようございます。よろしくお願いします。で、センコレ5が2列あって、まあ、こっちが2人座られたんで、じゃあまあそのカンパ速度的に人がいっぱいいる方が早いので、他の島見ようかな。ヒョウさん何撮れました？センコレ5。あ、僕鏡を抑えました。お。北斗撮れたらと思ったんですけど、北斗ダメだったんで。なるほどなるほど。はい。センコレ5とりあえず俺以外にも3人並んで今確保されてるから。やっぱこれメインストリートがちょっとなんか強そうな感じですね、うん、明らかにこのここのカバネリとまだ余裕あるのバルブレイブくらいか。バルブレイブね、まあバルブレイブはどうしてもカンパに時間かかりますからね。そうね、今日の客層ではまあ埋まんないだろうと、うん、朝から埋まんないだろうと予想はしてましたけど、まあ二の矢三の矢になる可能性は今日十分あるね。ちなみに矢何本用意してます？今日、まあ、4、5本かな。4かな。8まで一応あるんで、うん、ただもうあのもう今3本目だから今もう3本目使ってるからあと3ぐらいしかないから弱い。足りなくなったら貸してね。安くない？いやもう、いや貸してよ。いや貸して戦場や今笑ってた？いや笑ってないです。今日はもうマジ笑顔とかそういうのいらないですから、ね、そういう番組じゃないからね。結果が出たら初めて笑いましょう。もちろんもちろんそうですよ。では、私、鏡から行きたいと思います。もう両隣も埋まっておりますんで、まあそのいわゆる並びとか全体系とかそういうのを意識するんであれば、あまあ分かりやすい、真ん中を陣取りました。行きましょう。三大構成機種が人気っぽいところもあるな。そうなんですよね。結構その少数台も皆さん行ってるんですよね。だもしかしたら、まあ、前代系とかも狙ってるのかもしれないですね。で、まあ、この鏡もね、その桃戸以降とかの 大事なあの解析が出揃っておりませんので、まあ、完璧にそのズバピタレ設定を言い当てれるかどうかっていうのは難しいところなんですけど、ただ、まあ、全体的にもし良さそうであればさすがにあの違和感を覚えると思いますんで、まあ、経験値を駆使して推測進めていきたいと思います。さあそれじゃあ先行レファイブ、まあ、1回設定ロック打ってるんですけど、カンパに時間がかかるというか朝一のハマりは設定差があんま感じられない。ロック打った時朝一1200個でハマったんで、そこがちょっと怖いところなんですけど、ただまあ6は挙動が顕著なんですぐ分かります。ただそれが1回目の当たりを引いた後ですね、後の挙動になるんで。ちなみに今日第一候補は何だったんですか？第一候補は北斗。ああまあそうですね、やっぱ早めに取れたら北斗は僕の番でも
無理でした。僕も北斗取れたらって、まあやっぱそのガチとはいえガチでやりつつその動画映えもするというか、まあもちろんそれも大事だもんね、やっぱ大事ですからね、やっぱこうやってやらせていただいてる以上は、うん、だそういう意味でも北斗はうってつけだったんですけど、まあ残念ながらそこで一の矢を消失してしまったと。そうそうそう、ただまあこうやってね朝一早い番号の人は北斗にまっしぐらしてくれるから、そうですね、他の機種で立ち回りやすいという状況ではあるからね、うん、裏の道ですね。そうそうそう、まあ我々プロがよく使う、そうそうそう、もう裏の道だ、今その3本目の矢がそれだからだからこの人が3台って言ったんだけど、なんか鏡に1台しかなかったんだけど他のところにあるのかな。いやそうなんですよ、僕もねあの鏡が8台って書いてあったんですけど、うん、5台なんですよね。だそういうところで惑わせてるのかもしれないですね。なるほどなるほど、まあ、我々にはそういうのも通用しないんですけど、うん、まあもうそんなのもうすぐ見抜いちゃうから、ええ、だから前代機種とかあったらその離れてても有効なのかどうかとかもね、すごく大事だよね。そうですね、その機種またぎとか、そうそうそう、例えばそのそれこそ島またぎとか、うん、あったりするじゃないですか。これね本当通用するかしないか早めに分かってないと痛い目見るから。そうですね、並びがある場合にね、じゃあこれ角が出てるから角に当たりでしょうみたいな感じで座ったら、実はまた違うその台盤で、そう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 、あるね、島またぎで並びだったとかっていうこともありますからね、うん、ただやっぱ我々仕事柄パチンコ屋さんのその裏側もね、その一般の方よりは知る機会が多いから、まあそうね、まあ今日はさすがにね結果は出ると思いますけどね。いや伊達にやっぱ何年もこの業界でやってないですよ。本当よ、え、うん、何年やってる？僕も10年になりました。あでも10年かまだ。はい、俺も17年ぐらいやってる。ああ、もう四捨五入で20年ですね。四捨五入で20年ってことはもう人生の半分はこの業界ってことですよね。本当よ、もうズブズブに染まってるから。え、だからもうそんな人にこの企画をまず投げることがちょっとあれ失礼だよな。いやいや、まあ、でもしょうがない、本当に俺らはもうバラエティーに寄せてさ、ピエロとして生きてきたのよ、うん、そうっすね、ある日から突然ね、うん、ガチを捨てて隠してね。だから多分番組サイドの僕らだとちょうどいい塩梅だと思ったんでしょうね。あ、なるほどね、そのバラエティー、こいつらは多分そんなにガチガチに立ち回れないだろうみたいな、うんうんうん、緩くやっていくだろうなって、それなりに、ね、そうそうそう、はい、いただきました、チャンス目解除ですね、朝一ひろさん、チャンス目解除いただきました。お、早いね。一応鏡解析は出てないんですけど、うん、おそらく高設定ほど、まあ、弱者解除は当然のことながら、うん、全体的にレア役から当たりやすくなってると思うんですよ、うん、77ゲームです。だここはまあ、おそらくいいサンプルが取れました。いいね、レア役からの解除で設定差ちゃんと解析として出てるのが弱者だけなので、投資が3000ですね。大体僕はいつも1万以内に仕留めます、まあ、やっぱモードの動きが大事だからね。そうなんですよ、早く当てることにはもう本当立ち回りも、ね、どんどん早く切れたら来た方がいいから。だからそのオキドキゴールドもこの鏡もそうなんですけど、まあメーカーがなぜモード以降出さないかってことですよ。ああそうね、それはなぜか、そこに一番設定差があるからなんです。それをすぐ出してしまうと稼働が垂れてしまう恐れがあるから、やっぱこうやってもったいぶって出さないんです。そうそう、知られたくないから出さない。その通り、当たり前なの。おっしゃる通りなんです。であるならばそこを経験値で埋めていくっていうのが、まあ、プロですよ、ね、そうね、はい、アメリカ狙いましょう。これプライベート、あ、プラベね、プラベではいつも完全告知であります。時間効率がいいから。でも今日はまあ一応動画なんで、このアメリカを狙うところを皆さんにもお見せします。僕センコレ5はよく分かんないんですけど、もう6だったら、はい、まあ、朝1は例外なんだけど、はい、384抜けなくなる。38、朝1だけ抜ける可能性があるんです。朝1だけなぜか関係ない。へえ、結局なんかシナリオを多分予想だけど先に決めて、はい、でそのゲーム数プレスを決めてんじゃないかなって、はいはい、モード決めてるから朝一は連チャンしやすい、完走しやすいものが選ばれやすい。あ、それ選ばれるとおそらくもうハマるしかない、深いところまで持っていかれるってことですね。ここは設定差がない。だその後384これ以内のモード選ばれ続けるか、まあ、天国も出るともするんだけど、
シナリオがしょぼくて、あんまり AT が連チャンしない、はい、あじゃあ朝一ある程度その出玉作っといた方がそうまあいいってことですね、うん、ハマってでもいいからそこでガツンと出してそうそうそう、ただハマって出せなかった時に割ととんでもない負けプランが、うん、結構すごいことになる。さあアメリカを狙い1回のみ、あとは特に何かが起こるわけでもなく40ゲームです。止まっている、終わっちゃいました、40ゲーム終了です。まあもうボーナス中の7ゾロに関してはもうこれは運ですから、そこに対して動じることはありません。大事なのは今からのモードです。残念ながら今回も AT 当選ならずでした。終了画面はデフォルトです。まあ、朝一、チャンス目会場からの推定一発天国と、まあ、ここのところ、まあ、悪くはないですね。挙動は、95ゲームまだギリギリ持ち込みです。こっちなんかさ、はい、6台スイッチ機種がこう、はい、左右に3台ずつ分かれてて、はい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 、北斗と同じような感じですよね。鬼武者は、はい、まあ、モロゲンから見たら左側、はいはい、がものすごい好調なの。あ、もうすでに。で、左側誰も当たってない、あ、逆側誰も当たってない。僕の方の列ってことですね、当たってない方が。そうで、ユニコーンは、まだ何とも言えないけど、北斗も僕と逆の方の列の方がもう全員当たってるんです。これなんか当たり島分割してるってある？あるかもしれないですね。その6台とか4台の機種を3台とか2台とかで対面同士に設置して、ね、片方が当たりでとか。これめちゃめちゃ面白いけどね。カバネにもそんな感じですもんね、カバネにも対面で設置されてるんで、はいはいはい、こういうの立ち回りがあるよな。まずは朝一どっちの列に行くかみたいなんですね。そうそうそう、すげえ面白い。これだから鬼武者もカマネリも北斗も片側がすごい強かったらそういうことかもしれないですね。そうね、これはちょっとちゃんと見とこう。残念ながらまだ AT は入ってません。3回目これ赤7。ただまあいずれね当たりますから、まあ、焦らずにその時は待ちましょう。今日日が悪いななんて言っても仕方ないんで。いやまあ言いがちだけどね。言いがちですよね、うん、赤7ならやっぱり 2,3 回に1回通したいとか、うん、アームが、うん、今日はとか ね、 今日は右手が左手がとか、もう心の中で泣き笑いしながら言ってますよ、そんなこと、ね、そうそうそう、いつもね動画用でね、そうそうそう、はい、強チェリー来ました。強チェリーからの弱チェリー、強チェリーどっちの手でいいか。はい、強チェリーどっちの手でいいか。どっちのなんですか。どっちの、あ、左です。左か、ああ、はい、え、なんでですか。いやいやいや、一応参考まで。ああ、え、ああ、え、何の音は。ああ、あの AT 入りました。 AT？ はい、あ、でもまあ別に普通のことなんで。ああ、全然今なんかちょっと声の音が上がった気がするの。今日左手で叩こう。さあ行きましょう。本日、初の AT です。ヒョウさん今日左手ですよ。今日左手か。左手、またそういうのもわざと言って俺ずっと今左手叩いてる。282枚です。ドリカム獲得ならず。さあ引き戻しどうなるでしょうか。うわ、あ、うわっていうのは別に今あのちょっと、はい、なんでもないです。どうした。あ、いや、なんでもないです。別に AT 終わってすぐ強チェリー引いたからって。あれ、何それ、遅い的な。いやとか遅い早いとかないです。そんなのないです。やめてよ。遅かろうが早かろうが引けた方がいいに決まってるじゃない。そんなのもう抽選だもん、ね、全部。そうそうそう、早いとかないから。ないです。発展ゲーム数は別に普通だけど、あ、そう、ちょっと声大きくなっちゃいました。強チェリー解除かな。
上で86ゲームなんで、5ゲームプラスして正確には91ゲームですね。はい、強中リー解除です。あっあれなんか盛り上がったな今なんか全部ちょっと盛り上がってない？あ、いや、あえちょっとどうした、ちょっと、ちょっと行くわ。あ、引き戻しです。引き戻し、はい、強チェリーっつうの。あ、あの終わった後に強チェリーすぐ引いて、はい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 、で、それで当たったのかなと思いきや引き戻しでした。あ、かぶったんだね。はい、あ91ゲーム。いや、ヒョウさん、ご覧の通り僕、まあ真ん中打ってるんですけど、うん、で、右もすぐ当たったんですよ。はいはいはい。で、まあその隣も朝一は、まあ、200のところで当たってって感じなんですけど、うん、まあ北斗の隣の台はともかく右はまだちょっとまだは可能性十分あるって感じです ね。ただまあその左隣2台も朝一チャンスにいなかっただけで、まあわかんないよね。そう、わかんないですよ。ここはもうわかんないですよね。当ててみないと。あ、直撃ですか。右の方が今直撃したそうです。教えてくれました。ありがとうございます。ありがてー。直撃か。引き戻しに直撃。へー、そうか。ちょっと強い横の組み合わせ。あーし、とりあえず駆け抜け免れました。チャンス目カカカカボン、リスクは青です。上乗せは20ゲームのみということで389枚です。13ゲームか、発展は普通です。あ、これなんかいた。逆手か、中対決。あー、だめか。あ、いった。おっしょ、200のゾーン抜けずに当たってくれました。上はね、157になってるんですけど、ちょっと今ずれてるんで200のゾーンですね、これは。あ、直撃え、直撃、直撃、もうバキバキじゃん。積もったこれ積もったろ。あれあ、ヨウさん直撃来ました。あ、はいはいはい、はい、ちょうど今200のゾーンと被ってたんで。あ、なるほど、はい、いやでももう、もうほぼほぼ決まりだな。254ゲームなんですよ、うんうん、だから、まあ、まさに200のゾーンだと思いきやでした。さあ、あー、3回目だけど兆候はないか。はい、3回目、ドリカム取れました。はい、つまりこれで引き戻しのサンプルは取れなくなったけど、で、まあだいぶいい挙動が見えてきてるんで、ここはもうドリカムで出玉をまずちょっと伸ばしていきたいですね。さあ、あ、一応まあ構成でした、出ましたね。422枚で一旦終了です。で、ここから、ドリカムです。まあ、しかるべきタイミングで子役を引けばという、そういうやつですね。ザ・ワンでやろう。まあ、子役を引くタイミングが非常に分かりやすい演出ですね、こっちは。あ、次のゲームで、あ、一気に53までいった。次のゲームで子役を、うわ、いやいやいや、 OKOKOK、 68か。よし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 、2プレイ、いいよ。逃げ切れ逃げ切れ、よし、オッケー、いただきました。さあ、ドリカムしっかり生かして引き戻しです。
さあ行きましょう。いいタイミングいたね今ね。オッケーオッケーオッケー。ちょっと大きいなリアクションが。あ、え、ちょっと大きめじゃない？あ、ちょっとバラエティの感じ出ちゃいました。ちょっと、うん、分かるけどね、やっぱ俺ら染みついてるから。ちょっとカメラ背負ってるっていう、うん、ちょっとプレッシャーが出ちゃいました、うん。もっと普段の感じでやっていいですか？本当プラベで行こう。今日のテーマプラベだから。プラベ。うん、プラベ稼働？プラベ稼働だから。プラベ稼働の感じいいのか。ハッシュタグプラベ稼働。なんかツイートしてんの？なんでツイートしてんの？プラベでハッシュタグつけないだろ？ゲンズブルーのプラペカド。いやもうそれイベントになってんじゃん。いいタイミング。引け取る引け取る。よし。駆け抜けは免れました。チャンス目です。ああなかなかちょっとループが取れないですね。ないですね。終わりました。608枚です。まあでもまあまあ。まあはい。投資が3000なので、はい、まだまだいただきました。成功等は91ゲームなんだよな。すげえ変なところで当たってる。あ、違う。もうすぐ当たるわこれ。だつまり天国が選ばれたようですね。あ、ドリカムからの天国非常にラッキーです。はい、いただきました。しかも終わるタイミングこれも抜群でしたね。あと10ゲームのセット、あら、当たった。10ゲーム乗せてたらその AT 内で間に合ってしまったんで、これは非常に上手でした、ね、終わるタイミングが。残り11ゲーム、赤ディスクがある状態で、はい、青ディスクです。さあまずは青ディスクです。レアク、ヘイヘイヘイドン。あーダメか。まあ届けドリームだろうな。オッケー、まあ届けドリームです。まあ平均、まあ、3桁はねここはしっかり超えていきましょう。さあ当たりました。うん、1020コレだから、まあうーん、こっからだね。こっから取り返せるかどうかと、まあ、その AT5 の挙動。さあそれじゃあこっから1ゲームあたり10枚増のバケモン AT が始まります。シナリオは赤。こんだけハマって1セット目赤でしょ。これはね、オール80以上があると思う。でも毎セットシナリオによって、まあ、この継続率が違うっていう感じなんですけど、ここに到達すれば以降 90% でループする。とりあえず今赤なんでこのセットが 80% 以上なのは確定してます。で、まあ、もしかしたら 100% の可能性もある。ただ 100% だった場合もこの5セット目は 50% の継続は。でこの 50% クリアすると以降 90% 継続で、まあ、ほぼ完走する。でこのシナリオがハマってればハマってるほど、まあ、ちょっと抽選の方式はちょっとよく分かんないですけど、まあ、ハマればハマるほどこういういいシナリオが選ばれやすいよ。さあ継続ジャッジ。次が鏡側。まあまあ 80% なんで。で次もデンジャー。チャンスパターンが2回以上出たら OK です。カニガーズ、スリッター。よし、1個取りましたね。え、グラビティ。35で、これで3桁いきました。105ゲーム。いや復活ある。2回かわしたいですね。次デンジャー。よしよし。このね、はい、
80% 継続の AT を一発目で落とした。あ、落とした。これはね、あの絶対にやっちゃいけないやつだった。それは確かにやっちゃいけないです。これ絶対やっちゃいけない。ただあの、はい、終了時 の、はい、あのちょっとコマンドがあって、はい、コード示唆出るんだけど、それは良かった。じゃあとりあえずは続行です。とりあえず384まで見る。まあ期待値積んでますからね。そうね。ただマジでこれはここで入れた分を返してもらわないといけないとこでした、ね、高設定でもきついところなんです。まあでも、もうそういうの言っても仕方ないじゃないですか。しょうがない、しょうがない、しょうがないね。ああ、あそこでとか、氷山は今間違った動きはしてないんだから。いや、してない。まあ期待値積んでいきましょう。いやー、ほんと2万。へこんでないですか、なんか。いやいや、全然全然全然、あの平穏というか、もうクールよ。大丈夫です。めちゃめちゃクールだよ。なんかすごいモジモジになってますね。いやいや、なってないなってない。すごい今、まっすぐ前だけ見てレバー叩いてる。次ミドル、ミドル、パープル、アンダー、チェック。これで115、次デンジャーです。よしよし、ノープロ。次トップ、赤があるよ。あー、ダメ。オッケーオッケー、開けろ。おー、赤開けた。おー、しよしよしよし、ここ次第では150あるいは200も見えてくる。ここね、レインボーとか出ればいいんですけど。さあ、ここからまだだぞ。オッケーオッケー。あー、まあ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 、しょうがない。さあ、厚木自由の女神、 OK。 赤が出てこないね。次ちょっとデンジャーがもう襲いかかってきますね、ここから。次ミドル、またもやデンジャー。おっしょっしょっし。さあ、トップに赤がある中で次はトップ。あー、デンジャー、デンジャー、次デンジャー。いや、いよいよか。いやー、いよいよ。まあでもしっかり平均はいきましたね。150です。で、約 11% で復活。ダメか。で、赤ディスクは当然持ってますから、ここでもう一発天国が取れればかなりでかいですね。赤ディスクまだある状態で再びディスクをストックしました。はい、赤ディスクです。さあ、これで赤ディスク2枚で1000枚オーバーです。1478枚です。で、再びドリカム。じゃあ今回はアタックセブンでやりますか。まあ見た目は違っても、もう一個の音、もちろん中身は一緒なんで、まあ、しかるべきタイミングで子役を引きなさいという、そういうゲームです。1回目はここだっけ、次だっけ。どうしよう、とりあえず引いた。どっちだっけな。ここ、なんか2回目はここだった気がするな。うわー、誰か。ここも、ここも。あー、ダメ。ラスト、おー、あ、すいません。2連続でドリカム1回しました。さあ、1610枚で終了しました。天国が選ばれていればこう継続してくれるんですが、1759枚。あー、たまたまセット数ついただけか。まあ今ちょっとね、さっきの1台目で朝一1000個以上はまって単発と、で今回も423、これで、まあ、多分また深くはまると思うんです。
あ、もう多分見てるみんなはあんだきついなと、相当こいつメンタルやられてるなって思うかもしれないですけど、もう全然かけらもやられてなくて、あ、なるほどぐらい、へえと、あ、そういう感じか今日は。大丈夫ですか？大、全然。本当に、あれよ、別にこの台がね、1ゲームあたり10枚ゾーンのバケモン AT だからって、はい、いや、すぐ帰ってくるとかそういうことすら思ってない。まあでも別に不安視もしてない、はい、してないしてない、大丈夫大丈夫。不安があるとすれば、はい、センコルの島、まあそのここのね、ボックスの左右どっちかが当たりなんじゃないかっていう仮説がね、はい、他のところはまあまあ当てはまりそうなんだけど、そうですね、うん、カバネリしかり鬼武者しかりっていう感じですもんね。先これだけちょっとどうなのってなってる。その元々の列はもうダメっぽいんですか？いや、それがね、まあ1台だけ、真ん中の台だけすごい引き戻してるように見える。真ん中か。こっちはこっちで、まあこれ以外の2台が今当たってて良さそうですか？良さそうなんで、まあ、朝一はハマってるのと、朝一早く当たった台があって、鏡がその3台並びなんで、おそらくちょっとその並びに注目してみようかなと思ってるんですけど、でも先これがそうじゃないならまたちょっと話は変わってきますね。ね、まあ、とりあえず俺の当たり次第だね、初当たりからどうなるかだけど、これなんか俺ね、後ろ前ってうさぎ飛びして一人で死んでくっていうのは困るな。そうですね、だからダメな台を一人で打ち歩いてるっていう、ね、それはちょっと困ってよな。まあでもちゃんとなんか根拠があるんですもん ね。もちろんもちろん、それはガチとしてのガチとしての、ただこれ絵的にガチって取らない人もいるからな、世の中には。まあ先これ打ちたいだけおじさんみたいな、そういう風に見えちゃうかもしれないです。まあ、今多分そう見えてますよね。いやいやいや、いや、そこ見え方だけだと、まあ、その切り取ったらね、はい、切り取った皆さんがどういう切り取ったのを見てるかわからないですけど、現場ではそのガチ感は伝わってるんですけどね。いや、もう本当に編集ってやっぱどういう編集するかわかんないから。いや、そうよ、本当ね、なんか全然違うところで喋ってるものを今入れられてるかもしれない。可能性はありますよね、うん、なんかちょっと感情的になった部分だけ使われてる可能性もあるし。あ、困るな、それは。すごい、まあ理論的に今日は立ち回ってるわけじゃないですか。いや、本当に、あ、そこは、あ、そこがちょっとなんかこうガチっぽく見えなかったら申し訳ないな。いや、そうね、残念だなって思うけど、4万円いきましたね。4枚目ですよね。4枚投資が4枚になりました。あ、4枚目だから、つまり5枚目ってことですか？今これ5枚目。あ、まあまあ、でも純増10枚ですからね。いや、まあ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 、すぐよ、すぐ。そう、時間で言ったらすぐです。25分。なんか結果戦これ満台なんですよ。で、ずっと動いてるんですか？いや、まあ俺がやめた台も今動き始めてる。で、全員その設定4以上の時に作動するヌサっていうものをカスタマイズでつけてるかな、はい、あ、そんなのがあるんですね。あるのよ。設定4以上だとそれが動くんですか？なんかチャンス目以外で動いたら4以上って言われてるやつ。あ、もうじゃあみんなガチで、ガチガチガチ推測しに来てるんですね。そうなのよ。センコレの島でそういう雰囲気ってなかなか見ないですね。なかなかない、ない、ない。まあ、まず6台あるってことがそんなにないから。あ、確かにそうですね、うん、バラエティー2台とかあって、まあ2台とかですもんね。そうよね。もともと強いのかな。じゃあそれはあり得る。俺のこの台、今打ってる台、昨日明らかにその6強度になってる。あ、普段から入ってるんですか？ねえ、そういうことだよね。今日初の60ゲームでしたが、行かせず、まあ仕方ないです、これは。まあ、むしろここまではちょっと順風満帆すぎたよね。そうですね、やっぱ直撃引き戻し絡めて、やっぱ一撃1700枚ぐらい取れてますから、しかも投資が3000なので、すごいよ。あれ、間違えていつの間にか4000になってる。押した？どっかで押してた？押したっぽいっすね。あれ、1回出玉カードに入れたの？入れました。あ、じゃあそれだよ、残数と貸し出し間違えた。いや、間違えてないです。そうそう、これ押したんですよ、僕。そうだ、思い出した。4000にしたかった、投資を。4000にしたかった。したかった。
4000になんか意味あんの？だから、はいはい、だからもうそれはそういうことじゃないですか。いちいち聞かないでくださいよ。怒りますよ、ヒョウさんで。めちゃめちゃ切れるじゃん。これはだから4000 4000することでまた変わってくるじゃないですか、いろいろ。それダメだよ、それはアウトのやつだぞ。それは絶対アウトのやつだって。それはガチじゃなくてもアウトのやつだよ。ジャグラーの島でたまに見るやつじゃないか。まあ、とりあえず4000です。3000でしたけど4000になりました。6枚目。あ、6枚目、6枚目です。まあでも今の台で掴んでる可能性はなくはないですね。なくはない。だから我々にとってはその最終的にそういうゴールにたどり着くかどうかが大事なんで。そうそうそう。なんなら道のりは険しいほどみんなびっくりするっていうか、そうですね、ためになるじゃない。あの展開でプラスになるんだみたいな。そうそうそう。この展開でもこう設定あるんだって。だいわゆるそのヒョウさんが用意してきた3の矢4の矢が今刺さりつつあるところです。そうね、まあ、今4の矢で5本目がさっきちょっと見たら折れてたけど少し折れてたから。じゃあもう4の矢でだからこれで何とかするから4の矢しかもうないから今、まあ、時間的にもそうですよね。まあそうなるよね、うん、どうしても。あ、これは当たるな。こちらはドリカムだと AA と食らいましたね、これ。なるほど、2連続 A か。だからまあ大事なのはここの A のボーナスで AT 仕留めて、まあいい加減次天国行くだろうというタイミングでしっかりリスクを取ってくる、うん、まあそういうなんかタイミングとか引きとか言うとねちょっとなんかバラエティっぽいですけど、まあそういうのが大事な機種であることは間違いないので。まあ間違いない。よし、俺当たる。今、前兆中にチャンスついたけどレア機種だったんで。6枚目ですね。6枚目、5万1000円投資。まあ序の口ですね。いやいや、もうすぐだから2、30分で取り返せるから、この台で来たらね。だから我々のその感覚でいうとどうしても16時までに仕上げないといけないというところが、あ、まあ難しくはありますけど、ただプラベだったら別にこれは全然、もう全然全然まだ、だからその台でタコ粘りすればね、そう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 、まくれますからね。さあシナリオ、1セット目青、まあ表示だからこれは、うん、さあ頼むぞ。うん、いいよ。チャンスパターン1。おっしゃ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 。いや、ありました。やりましたって言うんだろうな。バラエティの今の感じだとな。バラエティの人たちは今みたいな感じでやるんだよ。やりましたって。ちなみに今何をやったんですか。いや今あのね2セット目で継続したの。あ、ただすごい大事だよ先行で、まあ、1セット目を超えるってのはすごく大事だから。まあでもそこは別に、まあ、いわゆるそのあんま口にしたくないけど引きじゃないですか。まあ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 引きだけどね、うん、喜ぶとこではないですよ、ね、そうそう。いやでもちょっとなんか普通はこうするんだろうねっていうのを一回見せただけだ。なるほど、うん、すごい自然でしたね今。なんかやりました。いやいや、そうなんです。ちょっとあ下手だったかな、違和感。いや自然でしたよ、すごい自然だった。いやいやいや、なんか忘れてんのかなと思いました、ね、何忘れてるって。何忘れるとかないか。あ、ちょっとまずいなこれ。いやなんとかならんかこれ。あれなんか俺側の人全員いなくなったんだけど。休憩とかではなくですか。なくだね。まあ38を抜けたんだね。
400枚でした。あ、俺終わったな。ちょっと他の島の様子見に行きましょう。あのこのスバ角1台だけ でこっちに2台、このぐらいで設定わかんないですけど、ね、あっちのこのスバもう一回見ようか。いや俺なんかほんとね、このスバがあの角台あれ気になるんですよ。朝も真っ先に取られてこのスバだけ1台、ちょっとこのスバあっちの2台打ってみっかな。でもそんなにカンパがめちゃめちゃ難しい台ではなくて、通常時のステージの感じでなんとなくわかるんで、まああのここのポイントを各々ね成立薬を参照して貯めていくんですよ。でポイント貯めてレベル上げて、で周期到達でそれ参照して抽選、当たり抽選を行うみたいなやつなんですけど、チャンスのかな、ここはチャンスの、ここでやったら当たり。そのポイント獲得に関わるのが内部状態、まあ、ステージで変わるんですけど、スーパーコノスバワールドっていうのに高設定はマジでいくんですよ。この全部で6個周期あって、この1周するまでの間に3回ぐらい出ることも全然あって、低設定はもう本当にスーパーコノスバワールドに行かないですよ。スーパーコノスバワールドに珍しい。え、もう当たったんですか。いや、あのチャンスゾーン、ここからこれ撃破すると、まあ、有利な感じで AT がスタート。おお、やったー、おらー、え、当たったー、早い、持ち込みで当たった。え、どうしたんですか、ヒョウさん。やったー。ちょっと、ヒョウさん。いや、ヒョウさん、はい、もうえバッチリだったわ、読み、もう完全に引きだけど。引きとか何ですか、やったとか。いやもうモノゲン、え、もう無理だ。もう無理だって。俺今20分うろうろしながら涙出そうだったもん、どうしようって。いや、やれることはもちろん真面目にやってたけども、そりゃ感情爆発するよと。感情はだって俺5万銭入れてさあ、朝80パー外してさ、何これずっと思ってたの。あの朝一の80パー、あそこから全てが狂ってましたもんね。全て狂ってたね。で今もう本当に嬉しい。ちなみに僕も、うん、もう残り600枚まで減らしちゃいました。あ、そうなの。はい、そっか。だちょっとなんか危ないんですよね。僕もちょっとなんかここででかいの引いたら感情爆発させてしまうかもしれない。じゃあ俺特に今感情爆発したのがさ、今日初めて7揃ったの。やっぱダメだわ、俺ら7揃ったらダメよ。7を揃えるっていうね、これが好きでやってるからさ、これはダメだった。そこはやっぱ淡々とはできなかったですね。これはもう完全にトリガーになってしまいました。ガチよりやっぱスロッターとしての差がの方が勝ってしまった。いや勝っちゃったな、まあいいじゃないですか。でもそれが本当に読みが正しければ立ち回りはちゃんとガチでやってるわけだから、うん、やってたけどね、なんなら俺多分もしかしたらだけど設定後の先行で5捨ててる可能性はある。お、ただ土着そ今もハマってて。あ、その台がだ。これがさガチだったらさ、いよいよ、まあ、設定やるから ね捨てたらダメだと思うけど、俺はちょっと締めって思ってる。いや、もう勝ちたい今切実に。しょうがないよ、じゃ あ, 楽しむんで。はい、わかりました。40ゲーム終了。なんだよ100枚ってよ。600枚余って100枚ってよ。やれてねえな。やれてないっすね。やれてねえな。そう、いや朝からこういう会話ずっと我慢してたけどさ、我慢してました。もうずっと我慢してましたよ。こっちの方がいいって。なんだよもう、ガハガハ笑って本音言ってた方が面白いって、楽しいって。背伸びも背伸び、俺もつま先の先の爪で立ってたからね今日朝からずっと。よっしゃー、行かすぞ。104枚、まあいいです、この赤菜を生かしましょう。皆さんこの台だけは。はい、久しぶりの AT です。
あー、しごろ出ました。まあ当たりはやっぱ間違いないですね。558枚、ドリカムは当然なし。はっ、318枚、うーわ、334枚、いけ、うわー、また天国ない。あ、ドートロ出た。ドートロ158ゲームね。設定23で出づらい画面が出たんで、で2以上が出てるっていう。あー、惜しかったな、惜しかった。300枚か。 OK。 設定4は出現しづらい。ほう、やられましたね。おお、奇跡。ああ、ならない。ああ、きついか。おお、上位エティいった。うん、まあ700枚ぐらい。まあ上位エティ感想の夢は見れるけど、いや、あんまやれないとこんな感じで終わっちゃう。レッツガチトモ。忘れてたわ。そのくだりも。もうだって最後全然ガチ友じゃなかったんですもん。いやいや、それはお互い様です。ただの友達でしたよ。友達。ずっともううめえって言ましたからね。でも言うしかないじゃん。ガチは言わない。言わない。いやいや、ガチは、いや、もうでも、もうずっとこらえて、前半はきつかったよ。わかります、うん。今日の展開で、最後までシリアスにやれたらちょっと無理がありましたね。そいつバカだよ。いや、そう、今日の展開でもずっとやれたらちょっとやっぱ、うん、なんか外れてますよ。そうだよ、うん、だってヒョウさんは6枚目入ったわけじゃないですか。入りました。で、6枚目からのこのスバでしょ。あんな動きガチな人絶対しないもん。もうそれも結構外れてるよね。でもね、結果それが功を奏して、うん、ちょっと取り戻したわけでしょ。取り戻しましたよ。で、僕はピーク時1700枚ぐらい行ったのが飲まれかけてでもう上は間違いないっていう台で飲まれかけて、最後はちょっと戻して終了という結果になりましたけど、じゃあお互いの結果を、はいはい、発表しましょうか。じゃあ先にヒョウさんお願いします。はい、まあ、投資が枚数で言いますよ、はい、2346枚はい、参りましたね。来ましたね。で、回収が1119枚、はい、おー、ってことは最後このスバで戻して、はい、マイナス1227枚。戦えてます。戦ったかな。戦えてます。これは、うん、これはやっぱり守りに行ってないじゃないですか最後。そうだね、守りようがなかったからね。守るものがなかった。なかった。もう丸裸でホールの中をこう駆けずり回ってこのスバに滑り込んだから。でもあれは例えばその次回以降のこのガチ友がどうでもいいという感じであれば置きに行くこともできたんですよ。ああ、なるほどなるほど。ちょっと時間、そうです、ちょっと遊んじゃおうかなみたいな。そうだ、まあ、いわゆる 100% 超え、うんうん、低設定でも 100% 超えっていう、うん、だって交換考えたら全然そういう台で遊べる店なわけじゃないですか。まあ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 、そうですよ。でも良かったところをこのスバに行って銅トロフィー出して。このスバだけだったらプラスでしょ、ね、プラスプラス。このスバはだからまあ、設定2以上が出て、で2、3の可能性がちょっと下がるやつが出て、4の可能性がどんと下がるやつが出たから、つまりはもうあるんじゃないかな。さすがガチ友だな、ね、いや、よかった。まあ、一応ほらメイン島に1台あったっていう違和感からだけど、はい、まあ、今回それがたまたまうまくいっただけかもしれないけど、まあ、でもあれですよね、そのいわゆる抽選いい人たちで埋まるコーナー以外にも、うん、戦える台があるかもっていう証明になったわけですもんね。 そこはね、本当注目してほしいなと、うん、いやー、あの立ち回りはね、なかなか、まあ、いわゆるガチという、うん、ガチ系と言われている方々の中でもほとんどやれないと思いますよ。トリッキーだったから、あれはトリッキーでしたね。トリッキーだったから、しかも、うん、まあ、多分センコレ5は最初に座ってた台の方が当たりだと思う、うん、あ、結局あっちが当たりっぽかったですか、うん、で真ん中は多分6なんだろうね。で、左右が6にしてはちょっと挙動が違うなっていう経験上だったから、5の挙動は知らないってずっと言ってましたね。知らない、知らない。でもまあ1回トンって跳ねて
ドンって言って、それもまだマイナスだからね。ああなるほど、うん、真ん中はじゃあそのヒョウさんが知ってる6っぽい挙動だったんですか。っぽい挙動だった。さすがガチとも、はい、そして私、鏡1台打ち切りました、うん、おそらく当たりの場所だったんじゃないかなと思います。いや間違いないでしょうね。はい、投資が184枚、1回間違って多く物資をしてるんで実際もうちょっと少ないです。回収が1025枚なので841枚のプラスでした。お、ナイス。最後ちょっと苦しみましたけどね。まあ一番いい時からはね落ちちゃってるけど。そうなんです。だから本来は僕は最後まで歯を見せずに、うん、シリアスにやれるはずだったんですよ。クールな感じでやれたかもしれないんだよね、こうね。あ、これはもう別に俺積もってますわ、これ以上喋ることいらないですよね、うん、皆さんは大の挙動だけ見ててくださいよ、うん、はい、死後の確定も出ました、俺やることやりましたよ、お店に対してもっていう感じで打てたんですけど、ちょっと最後感情爆発しました、ね、やっぱ人間苦しくなるとね、どうしても爆発しちゃう。1500枚ぐらい減らしたんで。そうだね、ちょっと爆発しちゃいましたね。いや、やっぱそのなんていうのかな、感情を殺せばいいってもんでもない。ないですよ。ないよ、うん、サイボーグになればいいってもんでもないですから、だって実際我々うぎゃーって言い出して出てるんですから。そうそうそう、そっから出てるからね、うん、だから皆さんもやっぱ感情は出した方がいいですよ、うんうん、ありがとうって言い出してから出たもんね。そうですねありがとう、うめーって最後はね、もうそんな感じになっちゃいましたけど、はい、店内はでもぐるっと回ってみると、うん、多分3台並びじゃないですかね、うんうん、肝になるのはもう間違いないと思います。ですよね、うん、僕のところも僕が真ん中で両サイドが良かったんですよ。で北斗も片側の3台がすごい良くて、うんうん、でカバネリも3台並びでまあまあいいところだったんですよ、ね、でヒョウさんのそのセンコレ5もそうね、3台並んでて、あそこなんか結構顕著というか、はい、それこそメッセージ性が強いなと思ったのは6台設置で、うんうん、こう3台3台って向かい合わせ て、はいはいはい、北斗とかのパターンですよね、うんうん、でやっぱ朝のお客さんの動きというか見てるのが後ろ見て、はい、でだから自分の台と後ろの島をすごい挙動を気にしてて、あーなるほど、やめの押し引き決めてんのかなっていうのがちょっと見えたから、で自分の台がちょっといまいちでも後ろの島盛り上がってんならこっちが当たりなんじゃないかみたいなことですよね。そういう動きというか見てる感じがちょっとあったから、あっちのボックスの方がね、そうですね、まあ、全体的にそういうなんかみんなは塊を意識して動いてた感じはありましたね、うん、あそこはもしかしたら騎手またぎあんまりしないのかもしれない。ああります、確かにそれはなかったですね。綺麗に三三で分かれてるからもうここに、うんうん、その機種の中ででしたもん、ね、うん、でその機種のちょうど切れ目のいい台打ってる人がいたとしてもその隣の違う機種狙おうっていう人あんまりいなかったですもんね。そう、そうなのよね。他の島ではほら出てる人の隣の台はちょっとやっぱ稼働してるから、うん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 、確かにそういう特徴もありながら、あと最後そのじゃあ並びってなった時に3台あって4、5なのか5、6なのか、多分まあ僕の台の挙動を見てるとその3台が全部6ってことはさすがにないと思うんですよ、うんうんうん、出玉感的にも、うんうん、でその4混じりの並びなのか5、6の混じりなのかっていうのが今後多分かなりすごい大事だから ね、重要になってくると思うんですけど、うん、今日の中で見てどう思いました。まあはっきりとは言えないけど、うん、4じゃないんじゃないかな。僕もそう思うんですよ。5、6だと僕も仕事が一応出たんですけど、今日の腕っぷしで4だとやっぱちょっとやれすぎてるというか、4だったら多分もっとマイナスになってるんですよね。今日のボーナス行かせてない感じとか噛み合ってない感じだと、だから台のアシストが序盤結構あったおかげで出玉入れたんで多分5、6なんじゃないかなって思うんですけどね。なんか他のお客さんの動き見るともし4が混ざってたらもうちょっと引っ張られてると思う。そうですね、慎重になるというか、そうそうそう、あと空いてる台がもう少し多くてもいいかもしれないですね。で俺のこのスパも一応もし高設定のであれば4の可能性が低いやつが出てるから、うんうんうん、まあやっぱ 5、6ですよね、なのかなって現状は思いますけど、いやーやっぱ1回でここまで見える、これがやっぱガチ友ですよ、うん、最後はあのワーキャー言ってしまいましたけども、ちゃったけども、ただまあ次回につながる動きはまあまあ我々できたんじゃないですか。いやできました、うん、ここは間違いないと思います。だからまあ次回以降も抽選が良ければまずあのいわゆるメインストリート、うん、あそこから狙ってみて
で多分今日動いてないところもまあまああると思うんですよ ね、うん、メインコーナーのメインストリートだけは朝バーって埋まっちゃったんで、そのヒョウさんが言ってるもこのスバもそうですし、だからもう少しその並びでの稼働をみんなが意識し始めると他のコーナーも結構こう壁側の三大島とかも ありましたよね、うん、ああいうところもどうかわからないから、だからまああそこ辺が動く可能性もあるし、あの辺に入ってるんであればもっと抽選勝負じゃない感じがだいぶ強くなってきますんでね、うんうんうん、なんとかこう最後はガチ友らしい終わり方にしようと無理やり頑張ってますけど、ただこの法則が多分そうめちゃめちゃ遠くはないと思います、うん、我々の見解はそこまで間違ってないと思いますんで、皆さんもガチ友の収録遊びに来る際はぜひともこの法則を意識してみてください。さあというわけで今日はこの辺でお別れでございます。最後は例のポーズでお別れしましょう。せーの、レッツガチとも、次回は絶対笑いません。